大阪の宇坪公園には梶井元次郎の文学碑があるそうです。レモンかけますか？何回覚えても覚えられません。憂鬱、バラ、懺悔、キリン。ごめんなさい、初めから覚える気がありません。あんな坂こんな坂頑張る大阪、大阪、大阪。うなぎに焼肉寿司が好物、焼肉、焼肉。名字と同じ大阪生まれさ、大阪時代は宇都坊公園で練習してたよ。どうや大阪。てか大阪選手は大阪生まれ、松山選手は松山生まれ、気仙沼ちゃんは気仙沼生まれ。やや受け。